しいキスたくさんしてもらってすごく幸せだからお返ししたいのです。してほしいことありますか？私ばかりもらうのは嫌なのです。させてください。私にも先輩を癒させてください。お耳舐めてほしいのです。いいですよ。先輩、お耳をペロペロされるの好きですね。先輩に喜んでもらえるならお耳舐めさせてください。それでは失礼します。
今度は反対。優しく優しく愛を注ぐようにお耳舐めさせていただきます。
いです。ふやけちゃっていますよ。お耳舐めさせてくれてありがとうございます。気持ちよくなってもらえて嬉しいです。私もお腹なでなで気持ちよかったです。